はい、こんにちは。伊丹ローズガーデンの広沢です。今日はこの場所にバラの植え床を一つ作ります。使う資材は朝鮮イピトモス、北海道産ですね。堆肥は牛糞堆肥の若葉、それとパーライトですね。真珠岩のパーライト。肥料はレバープランツのバラの肥料、バラ用ブレンドですね。これを資材として使います。一応この平行が60センチなんで、直径60センチの丸い植え床ですね。深さも60センチ作ろうと思ってますんで、計算上は180リッターぐらいの土の色になりますね。よいしょ。この場所はバブルの頃に造成された住宅地のお庭で、多分盛り土してあるんですけども、土は山の土ですね。表面はこういう園芸培養土の土と、この大きい粒々は鉢底石ですね。表層にはもう草の根がすごい状態でびっしりと張っています。ちょっと植え床を作るのにはこの根っこも片付けないといけないですね。こんな感じですね。この古い木、バーベキュー用の網を使って、自作しました。このパイプはビニールハウスの19ミリのパイプですね。毒ダミの香りが、すごいですね。これ毒ダミの根っこですね。できるだけ毒ダミの根っこは取っとかないと、もう毒ダミってしつこいですからね、すぐはびこりますもんね。この一輪車が、土すり切り1杯で50リッターぐらいですね。この場所は一回もバラを植えたことがない場所なので、この土はそのまままた、堆肥パーライトを入れて、埋め戻して使います。園芸培養土の層の下にわずかですけど、マサ土の層が出てきますね。5センチぐらいですかね。このマサ土が、このお庭作った時に表面に敷かれていた土かなと思いますね。で、その下は、造成時の山の土になると思いますね。それでももうすでにこの段階で、ほぼこっち側は30センチですね。こっちは28センチぐらいですかね。
と下30センチ掘りますけれども、とりあえずはもう硬い岩盤が、山の土の硬い岩盤が出てきましたね。そういう粘土っぽいやつは、粘土は水持ちのいい培養土になりますので、ちょっと細かくして使いますね。はい、30センチ掘れたところでちょっと水休憩。気温はそんな高くないんですけどもね、今日天気良くて暑くなりましたんで、もうヒートテックもシャツも脱いで後半戦シャツ1枚で頑張ろうと思ってます。このスコップ、トンボっていうブランドの配管工用のスコップなんですね。スコップのこの面が鋼みたいで、結構普通のスコップよりは硬くて掘りやすいんですけども、それでも厳しいですね。硬いです。このバールで、テコっていうんですけども、ハンマーとバールでちょっと硬いところを崩していきます。かなり粘土質ですね。石も多いんですけれども、土自体は割と粘土質なんで、意外とこう盛り土した土地ですけども、水持ちは良さそうな感じはしますね。土結構湿ってます。ちょっと石は取り除いて、で粘土はこれぐらいの大きさになっていれば全然もう OK です。ほぼほぼ40リッターが3倍で120リッターぐらい、これ掘り上げても120リッターぐらい、掘り上げたことになりますかね。意外と柄の量はそんなに多くないですね。20リッターぐらいでしょうか。現在40センチぐらいは掘り上げてますんで、あと15センチぐらいはもう下で砕いて混ぜようと思います。
それでは堆肥パーライト入れていきます。パーライト、だいたい 2ミリから3ミリの粒ですね。で、堆肥の若葉。使う量としては、パーライトと若葉は、植え床全体の土の容量の 10% ずつぐらいですね。ですんで、60センチの植え床やったら、だいたい180リッターぐらいの土の容量になりますので、半分下で混ぜる分が約10リッターずつぐらい入れてます。ピートモスもそうですね、10リッターぐらいですね。入れてやって、あと上半分も10リッターずつ入れて混ぜるという感じですね。植え床の底には肥料は入れません。昔バラ作りの参考書類にはそこに油かす、骨粉、硫酸カリ入れて熔リンとか入れてね、そこにたっぷり肥料、バラ一生の肥料と出て昔は入れてたんですけども、地面の下の方に栄養がすごいあるっていう環境は自然界では存在しないので、そこに肥料は入れません。普通の草花を植えるのとは違って、やっぱり60センチぐらいは、できれば70センチ欲しいとこなんですけども、60センチ掘って、そこまでは根がよく張るように土の中に細かい隙間をたくさん作ってやるというために堆肥パーライトを入れるわけですね。下へぐんぐん伸びる根っこっていうのは、主に水を吸う役割を果たしていると思います。ですんで、そこの方に肥料を入れる必要は全くないわけですね。この堆肥パーライトといった資材をよく混ぜて、土の中に根が張る隙間をたくさん作ってやるという感じです。バラは一生に1回のことなんでね、この植え床で何十年で育っていくわけですから、できるだけ基礎の多い、隙間の多い根がよく張る植え床を作ってやることですね。よくある失敗は、植え床がすごいちっちゃくって、直径30センチとか40センチしか掘らなくって、深さも3、40センチ、鉢植えと同じような状態で、堆肥と肥料はたっぷりその植え床に入れるという植え方をされることが多いんですけども、そうするともう全然育たないんですよね。バラは肥料を食べて育つわけではないので、植え床はやっぱある程度しっかりした大きさのものを作ってやる必要があります。これでだいたいよく混ざりましたね。あとは2回ぐらいに分けて元の土を入れてよく混ぜます。これだけ言ったら下の方の土っていうのはものすごく固まってたわけで、それをほぐして空気を入れてますから、ガラあんだけ25リッターぐらいありますかね、ガラいっぱい出てるんですけども、それでも土はだいぶ盛り上がります。堆肥パーライトを入れるっていうのもありますし、主に空気が入るんで盛り上がりますね。そのうちやっぱり基礎は空気はだんだん抜けて、堆肥も元の水と二酸化炭素に分解されて減っていきますから、土は最初盛り上がるんですけども、何年か経つとだんだん沈んでいきますんで、その辺も考慮して植え床を最終的に出来上がった時は10センチから15センチぐらい持ち上がった形の植え床になります。よいしょ。では完全に埋め戻したら、この植え床の真ん中に鉢に割ってる苗ですので、鉢の根鉢がスポッと入るだけの大きさの穴を掘ります。
植えるのはこれですね。ご自身で作られてた鉢植えですが、全然根が回ってないですね。表面の草だけは取って、あんまり根が回ってないんで、もうそのまま根鉢崩さずに植えますね。土が沈みますから、ちょっと高めかなというぐらい、この面が水平面になってだんだん沈んでいきますので、継ぎ口がスレスレ、地面スレスレぐらいがいいかなと思います。でちょっと締めて、あまりパンパンに締める必要はないですけれども、落ち着かせてね、グラグラしない程度に、これでいいですね。きれいに整えて出来上がり。雨でね、土崩れんようにちょっと押さえておきますね。はい、で植え床の、周辺になるぐらいの肥料を、これレバープランツのバラの肥料ですね。だいたい 300g、1株1つの植え床で植えたときは 300g ぐらいでいいですね。株から離れたところにやります。あまり株元に近いところにはやらないようにね。はい、これで 300g ぐらいですね。このちっこいくまででちょっとなじましておきます。最後肥料やったらピートモスでマルチングしておきます。土の表面から水が蒸発しにくいという、乾きをちょっと防ぐというのと、見てくれよくするっていう効果ですね。以上、バラの植え床作りでした。